魔王よ、なぜお前は破滅を望む。終わってしまってはつまらんではないか。貴様の知ったことではない。退屈ならば我に挑め。お前の存在を消せば混沌が減る。そんなもったいないことができるか。貴様はよく笑う。何がそれほどまでに愉快なのだ。この世界には俺好みの混沌がある。楽しくないわけがあるまい。破滅へ向かう世界を楽しむか。貴様は羨ましき存在よな。お前の暗い性格は好かん。終わりなど何が嬉しいのか理解できんしな。しかしお前の生み出す混沌は俺好みだ。だからそう簡単に終わってくれるな。滅びこそ唯一無二の望み。なれど我の生を望む貴様も不愉快ではない。お前は影が薄いことを気にしていたな。それは簡素な見た目のせいではないのか。もっと己を飾ってみてはどうだ。俺が見立ててやるぞ。はあ、ではお願いいたします。なぜ俺の選んだものを身につけるのだ。お前のために見立ててやったのだぞ。申し訳ありませぬ。しかし我には不釣り合いかと。わざわざ不釣り合いにしてやったのだ。秩序ある似合いの格好など虫図が走るわ。見慣れてみればお前の姿も悪くはない。一見簡素だが、なかなかの混沌が隠れている。ありがたきお言葉。混沌様も、実に混沌たるお姿です。最高の褒め言葉よ。お前にもこの良さがわかるのだな。嬉しいぞ。牛か、イノシシか。豚か。龍騎よ、お前は一体何なのだ。無縁、心外ですぞ、混沌様。そのいずれでもございませぬ。俺は、れっきとした妖魔。獣などではございませぬぞ。この前は、俺を牛だの豚だの仰せでしたが、混沌様こそ、元のお姿は何なのでしょうな。犬などと申す者もございますが、俺にはそのようにも見えませぬので。考えたこともなかったわ。確かに、妖魔が正体など問われても困るな。龍騎よ、この前は悪いことを聞いたな。詫びに好きなものを食わせてやるぞ。むひぃ、ありがとうございまする。こんな幸せはございませぬ。やはり牛にもイノシシにも豚にも見える。実に混沌たる良き姿よ。そちの姿、いとしどけなきことよのう。見目までも混沌を極めんとするか。最高の褒め言葉だな、キュービオ。お前の尾もなかなかのものだぞ。そちに褒められたとて嬉しゅうもない。むしろ悩ましき心持ちぞ。キュービオ、お前は実に美しいな。いくら眺めていても一向に飽きんぞ。人に化けている時ならば知らず、この姿を美しいなど世辞にしか取れぬわ。なぜ世辞など言わねばならん。
俺はお前のその姿がいいと言っているのだ。お前が招く混乱は俺好みの混沌、そして俺が生む混沌はお前の糧となろう。そう思えば我らはいい組み合わせだと思わんか。あが浅ましや。なれど、ちと嬉しや。わらわの心も混沌に染められたかのう。